シン・エヴァンゲリオン最大の謎、いよいよ昨日公開されたシン・エヴァンゲリオン、僕は感染症対策バッチリにしてすでにこの動画を撮るまでで4回鑑賞してきました。やはりエヴァンゲリオンの楽しみといえば考察も一つあると思います。四半世紀続くシリーズ完結作のお祭りとして僕もね動画たくさん作っていこうと思います。できたらね概要欄とかコメント欄にリンク貼るので行ってください。この動画はネタバレありでご覧になった人たち向けの動画です。最大の謎ですね。多くの人が困ったと思います。僕も4回見ても正直困りました。いきなり出てきた渚シゲというパワーワード、そして彼と親しく会話するカジさんの存在、ここは非常にどういうことと思った人多いんじゃないでしょうか。 DVD やブルーレイが発売されて公式設定がね出てくるまでは、まあ、この謎については、仮説で出すしかないと思います。点と点をね結び合わせてそこから導き出すしかありませんでした。ですが一晩いろいろと考えてみて自分が納得できるものになったので、ぜひね最後までご覧になってみてください。頑張って調べてきたので、高評価とチャンネル登録お願いします。まず渚司令と梶陽次が対話をする場所、あそこは怒り言動を核とした補完計画、アディショナルインパクトが起きた精神世界の中での出来事です。ここもまたいろいろあるんですけれども、そこは長くなるのでこの辺も動画作っていきます。ここでは一旦そういうものだと端折って、そこではいろんな人の精神が一つとなっています。怒り言動はシンジの中に優を見つけ、彼は補完計画から降ります。そしてカオルとシンジで補完計画を引き継ぎます。そこから出てくるエヴァパイロットたちとの会話、そこからの一連の会話は13号機と初号機の中にいた魂との会話、アスカの魂を救い、カオルの魂を救い、最終的にはレイの魂を救う。でもここでの疑問が先ほども言ったなぜカジさんが急に出てきて、この二人に関係性があったかのような会話を繰り広げていくのか。このエヴァンゲリオンシリーズの中でも、カジさんとカオルくんが対話をするシーンはあそこが初めてです。ファンサービスの部分もあると思いますが、それ以外にも設定はあると思われます。なぜチルドレンたち以外にカジさんが出てきたのか、それは13号機の中にもしくはカオルくんの中にカジさんの魂が残っていたと思われます。なぜカジさんの魂がそこに残されていたのか、ここはなぜカオルくんを渚司令と呼ぶのか、そこと結びつけて考えられると思います。実はこの渚司令初登場ではないんですね。ハから9の予告ではついに集う運命を仕組まれた子供たち、その前にカオルくんは司令服を着て現れています。この空白の14年間の間に渚くんは何かしらの組織の司令になったと思われます。ここでキーとなる6号機にフォーカスを当てて整理していきたいと思います。その後ドグマへと投下されるエヴァ6号機、帯同する8号機とそのパイロット、その後9ではカオルくんに6号機は自立型に改造されリリンに利用されたと言われています。その後9ではシンジが世界を元に戻すんだと言ってリリスから槍を2本引き抜いてしまいます。そうすると6号機は現れ、そして第12の使徒であったことがそこで判明されます。12使徒となった6号機は13号機の周りを取り囲み小化して最終的には13号機に食べられてしまいます。人間の持つ知恵の実、使徒の持つ生命の実、この両方を取り込むことによって13号機は神に近しい存在、疑似進化形態へと変貌を遂げます。そして今度は新エヴァンゲリオンに話は飛びます。そこでの回想シーンではカジさんはミサトを残してサードインパクトを命がけで止めました。この時の映像ではリリスに6号機が合体している映像があったと思います。この段階では9で刺さっていた2本の槍は6号機にもリリスに刺さっていなかったと思います。そして新エヴァンゲリオンの最後のカジさんとカオルの会話ではリョウちゃんには助けられたよとカオルくんは言っています。その映像では海洋研究所での2人の会話のシーンもありました。ここで散りばめられたパーツをリビルド、再構築していきましょう。他の後カオルくんはマーク6によって月から飛来しサードインパクトを止めることに成功します。シン・エヴァンゲリオンで出てくる新しいワード、生命の書、このエヴァンゲリオンの世界をループする役割を演じていたカオルくんはおそらくカジさんのことも知っていたと思います。種の保存存続を願うカジさんとシンジを幸せにしたいというカオルの願いは合致します。カジさんはゼーレのスパイでもありゲンドウのスパイでもありましたが、実はこの海洋研究所が一番の本命の組織だというのが濃厚となっています。この赤い海を青い海に復元する海洋研究所がミレーの前身となった組織なんじゃないかと今まで言われていました。この空白の14年間の間にカオルとカジは接触して2人でこの海洋研究所からヴィレという組織を設立したのではないでしょうか。カオルと話す時のカジさんの立ち位置、あれは冬月副司令の立ち位置とすごく似ていると思います。そしてヴィレを立ち上げ
運命の子供たちに真実を告げ、真珠の幸せのために、種の保存のために何かしらのプランを用いて、保管計画とはまたちょっと違うものを6号機で行おうとしたんじゃないでしょうか。そしてリリスに刺さったロンギースの槍を6号機で引き抜こうとした。それでビレのクーデター計画はうまくいくはずだった。それが何かしらの原因で失敗したんじゃないでしょうか。6号機は特別な製造方式をしていたと言われています。そして先ほども言ったように自立型ダミープラグでもあり、第12の使徒も侵食していました。それにより失敗してしまったのではないでしょうか。もしくは9ではシンジがトリガーとなってサードインパクトは起きたとされます。歯の終盤、シンジが綾波を助けた時になぜか印象的にリリスの顔がクローズアップされています。しかも目がちょっと赤く光っています。シンジが覚醒したことによりリリスは目覚めてしまった。それも失敗の原因になってしまったんじゃないでしょうか。新エヴァンゲリオンの中には大人の責任と落とし前もあったと思います。自分たちの計画失敗の落とし前にカジさんはヘリを使って特攻したんじゃないでしょうか。サードインパクトを止める方法というのはパッと思いつくのは一つ、槍を刺すことです。カジさんは槍を取り付けてそれで特攻して死んでいったんじゃないでしょうか。その際槍には AT フィールドを貫通する能力が備わっています。 AT フィールドとは人の心の壁、精神の壁、魂の壁。サードインパクトを止めた際に6号機の中にカジさんの魂も取り込まれてしまったのではないでしょうか。そして9で6号機は12使徒になり、コアになって13使徒に取り込まれる。9で爆発して死んでしまったカオル君の魂と6号機を経由して13号機に取り込まれたカジさんの魂、この2つの魂が最後の精神世界で対話をしていたのではないでしょうか。そしてカオルと共に2人で退場していきます。どちらにせよ歯の予告ですでに渚シュレイに一度なっていることは明らかになっています。空白の14年間の時に、おそらく、ビレだとは思いますが何かの組織の司令になり、運命を仕組まれた子供たちの前で何かを告げたのは間違いないと思います。そしてカジさんが最後あそこの精神世界に入れたのも6号機を経由して13号機の中に魂が入れた。この辺は結構近いんじゃないかなと僕は思っています。考察が好きな人たくさんいると思うので僕もね足らない点あると思います。ちょっと補完とか僕はこう思いますとかいろんな人の意見をね書いてくれればすごく嬉しいです。この新エヴァンゲリオンはカジさんたち大人たちが意志をつないだことによって新しい世界を広げてくれました。今まで割と孤独な役割を演じることが多かったカジさんとカオル君を深掘りしてくれたのはすごく嬉しいポイントだったなと思います。はい、以上でエヴァンゲリオンの最大の謎に迫ってみる動画でした。いいなと思ったら高評価、チャンネル登録もお願いします。普段はね映画紹介もやっていますのでそちらの方もよろしくお願いいたします。さあ考察動画他も作ったら、リンクとかあとはチャンネル見ていってください。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。さよなら、バイ。今回はねかなり新ワードとか謎とかも多いんですけど、ただ散りばめられて分かるようにもしてる部分も多いんじゃないかなと思っています。